白熊の毛の下には意外な秘密が隠されています。白熊と呼ばれていますが、彼らの肌は何色だと思いますか？正解はなんと真っ黒です。北極の極寒の地で太陽の熱を効率よく吸収するために肌は黒く進化したのです。ではなぜ白く見えるのでしょうか？実は彼らの毛は白ではなく透明なんです。ストローのような空洞状の透明な毛が光を乱反射させることで私たちの目には白く見えているだけなのです。黒い肌で熱を集め、透明な毛でカモフラージュする、まさに北極を生き抜くためのハイテクウェアですね。白熊が実は黒熊だったなんて信じられますか？他にも色の秘密を持つ動物を知っていたらコメント欄で教えてください。